駆け抜けます。現在の総合トップはサイレンス鈴鹿。このまま最強の称号を手にするのか。トゥインクルスタークライマックス最終第3戦、いよいよ始まります。2番人気を紹介しましょう。東海帝王、威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。三冠馬娘サイレンス鈴鹿、1番人気です。並みいる強豪たちによる好レース、一瞬たりとも目が離せません。各馬娘ゲートに入って体勢とスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはダイワスカーレット、サイレンス鈴鹿、アイネス・フージン。さあ激しい先行争いで前に出たのはダイワスカーレット。早くも激しい競り合い、内から行くサイレンス鈴鹿。少し後ろからアイネス・フージン、サイレンス鈴鹿。落ち着かない様子。スタミナを切らさないか心配です。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。サイレンス鈴鹿、快調に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。続いてダイワスカーレット、外でアイネス・フージン、2馬身3馬身開いてシリウス・シンボル。すぐに続いてアマモクロス、さらにはビターグラス。内から行くグラスワンダー、その後ろに東海帝王、さらに内からスーパークリーク。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず。やっと見えた。スピードの向こう側、静かでどこまでも綺麗な、私が見たかったもの。続きましたダイワスカーレット、そしてその後ろから行くのはアイネス・フージン。1馬身離れてアマモクロス、その外並んでシリウス・シンボル、さらにはビターグラス、グラスワンダー並んでくる。あとは東海帝王、少し離れてスーパークリーク、少し後ろからマンハッタンカフェ、その内並んでメジロライアン、それを見るようにアグネスデジタル。第4コーナーカーブ、まるできら星のような馬娘たちが一気に最終コーナーを駆け抜けていきます。まだ差がある。ここから先頭を捉えるのは出てくるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。余裕な走りだ。2番手との差は縮まらず、これは勝負度。2区を通過、サイレンス鈴鹿。これは強い。余力を残したままサイレンス鈴鹿、逃げるサイレンス鈴鹿。強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。最終第3戦を制したのはサイレンス鈴鹿。他を寄せつけぬ圧倒的実力。今ここに最強の名を冠した馬娘が誕生しました。サイレンス鈴鹿、その走りはまさに異次元の逃亡者たる見事な逃げ切りでした。これが私だけの景色。